してみんなが死ねる高さにしなきゃまずいけないんだよね。階段登ってきたと同時に一回ワンネスしてもらおうかなっていうこの感じで考えたんだけど、どうよ。いい感じじゃないでしょうか。一回ゲームの片方を選ぶの失敗したら死ぬやつ。この辺ちょいちょい抜いといていいんじゃね？完璧じゃね？よしよし。いや、もうこれは私は完璧なものを作りました。もういい感じのイカゲーム。あ、やべ。いた！これ私もしかしたら多分一回もクリアできない気がする。敵いなくても。あっはい。はい。もう右手は動かさない。右手はそのまま添えるだけ。